おはようございます。昨日、1月21日の米国株式市場は、10月以来で最悪となる前日の下落から一転して劇的な反発を見せ、主要指数が大幅に上昇する展開となりました。世界経済フォーラムのダボス会議において、トランプ大統領がグリーンランド取得に向けた武力行使を否定し、NATO のルッテ事務総長との会談を経て、北極圏の安全保障に関する将来的な取引の枠組みが形成されたと表明したことが、市場を覆っていた関税への恐怖を払拭し、大きな安堵感をもたらしました。このトランププットにより、一昨日に大きく下げた S&P500 の指数は昨日、年初来の騰落率がプラスに転じました。また、マーケットの全体感としては、ハイテク株や中古型株を中心として広範な買い戻しが進み、投資家のセンチメントはリスクオンにシフトしました。さて最初に、主要株価指数の動きについて見ていきます。ダウ平均株価は、前日の870ドルの急落から一転して、588ドルの大幅な反発を見せ、前日比プラス 1.21% で、終値は49,077となりました。また S&P500 は、前日の 2.1% の下落幅の半分以上を取り戻す反発を見せ、前日比プラス 1.17% で、終値は6,876となり、プラス圏への浮上を果たしています。また、ナスダック総合指数は、前日比プラス 1.18% で、終値は 23,224。ナスダック100指数は、前日比プラス 1.36% で、終値は 25,326 となりました。また、ソックス指数は、特にインテルや AMD の急騰に牽引され、主要指数の中でも高いパフォーマンスを見せ、前日比プラス 3.18% で、終値は 8,042 でした。ラッセル2000についても、中古型株への資金シフトの恩恵も受け、前日比プラス 1.96% で、終値は 2,697 となりました。次に米国債券の利回りですが、2年ものの国債利回りは、前日比マイナス 0.17% で、終値は 3.591%。また、住宅ローン金利や企業投資に直結する10年ものの国債利回りは、前日に一時 4.3% という数ヶ月ぶりの高水準まで急騰していましたが、関税リスクへの懸念が収まるとともに低下し、前日比マイナス 1.02% の 4.251% となりました。このように、昨日のマーケットでは、地政学的緊張が和らいだことで質への逃避による過度な金利上昇圧力が後退し、国債市場には買い戻しが入りました。昨日実施された規模130億ドルの20年もの長期国債の入札は、最高落札利回りが 4.85% と前回から上昇したものの、投資家の需要は極めて強く、応札倍率は 2.7 倍と過去6回の平均である 2.62 倍を超える高水準を記録しました。地政学リスクの中でも、海外の中央銀行や機関投資家を含む間接入札者の比率が非常に堅調であったことは、米国債に対する国際的な信任を裏付ける結果となりました。このように市場は引き続きトランプ政権の財政政策や FRB の独立性をめぐる圧力に関心を寄せていますが、昨日の国債入札が堅調だったことに加え、高市首相による衆議院解散表明で揺れていた日本国債市場の金利上昇が一段落したことも、米国債の落ち着きを支える要因となりました。次に為替について見ていきます。ドル円は前日の下落分を一部取り戻す動きを見せ、前日比プラス 0.12% で、終値は158円36銭でした。また、主要6通貨に対するドルの強さを示すドル指数は、前日比プラス 0.13% の 98.77 でした。金については、スポット価格が一時1オンスあたり 4847.3 ドルに達し、史上最高値を更新しました。終値では前日比プラス 1.21% の 4,823 ドル56セントとなりました。地政学的リスクは緩和したものの、トランプ大統領の予測不可能性に対するヘッジ需要に加え、ポーランド国立銀行が10トンの金を追加購入したことや、ボリビア、シンガポール当局による買いが観測されたことが価格を押し上げました。またプラチナも同様に1オンス
2511.1 ドルと最高値を記録しています。また WTI 原油価格は IEA が2026年の大幅な供給過剰を警告し、需給の緩みが意識されたことで上値が重くなり、前日比プラス 0.56% で、終値は60ドル70セントとなりました。ビットコイン価格は前日から上昇し、節目としての9万ドルを上下にレンジで推移しています。次に、マーケットのセンチメントですが、ビックス指数は、欧州との通商摩擦や軍事衝突への懸念が劇的に後退したことで、前日比マイナス 15.47% と急落し、終値は 16.99 でした。また、フィア&グリードインデックスは、前日の48から上昇して50となって、中立のセンチメント領域にあります。それでは、経済指標の発表内容やマーケットの反応を見ていきます。住宅市場の先行指標として注目される、全米リアルター協会が発表した12月の中古住宅販売保留指数は、前月比マイナス 9.3% と、パンデミック初期を除けば2010年以降で最低レベルの落ち込みを記録し、市場に衝撃を与えるネガティブサプライズとなりました。地域別では、中西部でマイナス 14.9%、西部でマイナス 13.3%、北東部でマイナス 11% と、主要地域で軒並み2桁の減少となりました。住宅在庫が118万戸と2025年を通じて最低の水準まで枯渇していることが主因ですが、全米リアルター協会のチーフエコノミストを務めるローレンス・ユン氏は、この数字が一過性の異常値なのかトレンドの始まりなのかを慎重に見極める必要があると述べています。依然として高止まりする住宅ローン金利が、既存の所有者が物件を手放すことを躊躇させるロックイン効果を強固なものにしているほか、トランプ政権による機関投資家への住宅購入規制をめぐる大統領令についても、法的根拠や詳細の欠如をめぐり、業界内でも論争が起こっています。その他、住宅関連では、米商務省から建設支出統計が発表されました。今回は政府機関の閉鎖による発表遅延の影響で、9月分と10月分が同時に公表されています。修正された9月のデータは前月比マイナス 0.6% となりましたが、最新の10月分はプラス 0.5% となり、市場予想のプラス 0.1% を大幅に上回る好結果となりました。内訳を見ると、10月の回復を牽引したのは前月比 0.6% 増となった民間部門の建設支出であり、特に住宅建設部門が前月比 1.3% 増と力強い伸びを見せています。しかし、新築の一戸建てへの支出がマイナス 1.3%、集合住宅もマイナス 0.2% と落ち込む中で、既存住宅のリノベーションや改修工事への支出が急増して全体を相殺しており、高金利により住み替えが困難になった家主が現在の住居への投資に動いているという、現在の住宅市場特有の現象が数字に現れています。また、非住宅部門では製造業関連の支出が過去12ヶ月で 10% 近く減少しており、公共部門では教育施設への支出が 0.7% 増と下支えとなりました。またアトランタ連銀が公表した第4四半期の GDP Now の最新値は 5.4% へとさらに上方修正され、米国経済の強い成長力が改めて示されました。中身としては、実質個人消費支出の成長率予測が 3.2%、実質民間国内投資が 6.4% へと引き上げられるなど、内需の柱が極めて強固であることが示されています。一方で、純輸出の寄与度は 1.88 ポイントへと若干下方修正されました。ただし、パンテオンマクロエコノミクスなどの民間エコノミストからは、個人消費の強さが実際のクレジットカード支出データと整合しないとして、この GDP Now が示す値に対して楽観的すぎるとの疑義も呈されています。続いて政府の動きについて見ていきます。トランプ大統領はスイスのダボス会議で特別演説を行いました。最大の焦点であったグリーンランドの取得問題については即時の交渉を要求しつつも武力を行使するつもりはないと明言したことが市場のリスク回避の巻き戻しを誘発することになりました。演説では、
自身の在任中に株式市場が52回の最高値更新を記録したことや、フードスタンプ受給者の減少、製造業の生産拡大といった経済的成果を強調しましたが、一方で大統領は演説中にグリーンランドを何度もアイスランドと言い間違える場面が5回もあり、昨日の株式市場の下落はアイスランドが原因だと発言するなど、会場が困惑しました。これに対し、ホワイトハウス報道官は、書面上の氷の塊という表現を読み違えた可能性があると釈明に追われています。なお、カリフォルニア州のニューサム知事がこの演説を退屈で無礼と酷評するなど、国内の対立軸も浮き彫りとなっています。その他、昨日は最高裁判所でトランプ大統領によるリサ・クック FRB 理事の解任を認めるかどうかの審理が行われています。カバノー判事らからは、この動きが中央銀行の独立性や市場の信頼性を損なう可能性について懐疑的な声が上がっており、経済に壊滅的な打撃をもたらすと警鐘を鳴らす専門家の意見書も提出される中、この裁判については、その判断が6月までに下される見込みとなっています。一方で、この最高裁の審理にパウエル FRB 議長が同席したことから、ベッセント財務長官はダボスでのインタビューで、クック理事を擁護するパウエル議長の姿勢を中央銀行を政治化しているとして批判しました。ベッセント氏は住宅市場の安定のために理事の入れ替えが必要であるとし、パウエル議長が政権側との接触を意図的に避けて対話を拒否していることが、現在の混乱を招いていると主張しました。では、その他、昨日のマーケットで注目されたニュースについて見ていきます。トランプ大統領がダボス会議で言及したグリーンランドに関する新たな交渉枠組みについては、JD バンス副大統領やマルコ・ルビオ国務長官らが交渉の陣頭指揮を取ることが明らかになりました。この交渉には、北極圏全体の安全保障を抜本的に強化するゴールデンドームと呼ばれるミサイル防衛プロジェクトの設置に向けた協議も含まれており、単なる領土問題を超えた安全保障上の重要トピックとして注目されています。一方で、こうした米国の動きに対し、欧州議会はトランプ大統領の威圧的な姿勢に反発する形で、米国との通商協定の批准採決を延期することを決定しました。欧州側は今回のグリーンランド問題をめぐる関税脅迫を重く見ており、今後の交渉次第では米国産の製品に対する報復措置も辞さない強硬な姿勢を示しており、実体経済への長期的な影響が懸念されています。その他、昨日はトランプ大統領が大統領職を退任後も終身で議長を務めることができる国際平和評議会の草案についての話や、拠出金10億ドルという常任議席の条件も浮上していることも市場の注目を集めました。このボードオブピースと呼ばれる新組織は、国連に代わる枠組みとしての側面を持っており、トランプ氏が初代議長として拒否権を行使できる強力な権限を有することが判明しているものです。執行部にはジャレット・クシュナー氏やトニー・ブレア元英首相、世界銀行のアジャイ・バンガ総裁ら、政財界の有力者が名を連ねており、国際秩序の再編につながる動きとして注視されています。その他、ジェフ・ベゾス氏率いるブルーオリジンは、低軌道と中軌道の両方に合計5408機の衛星を配置する次世代通信網であるテラウェーブ計画を発表しました。光通信技術を駆使して最大6テラビット毎秒という超高速かつ冗長性の高いネットワークを構築し、企業や政府向けに提供する計画です。2027年第4四半期からの展開開始を予定しており、スペース X のスターリンクに対する強力な対抗軸になると見られています。では、昨日に決算発表を行った企業について見ていきます。ジョンソン&ジョンソンの第4四半期の売上高は、前年比 9.1% 増の246億ドルと市場予想を上回り、調整後の1株当たり利益は 2.46 ドルと市場予想の 2.44 ドルをクリアしました。ホアキン・デュアト CEO は2025年をカタパルト、発射台の年と呼び、主力薬ステラーラの特許切れの崖を乗り越える強い自信を示しました。実際に、がん領域の売上高が 10% 増加したイノベーティブメディシン部門や、ショックウェーブメディカルの統合が進むメドテック部門が成長エンジンとして機能しています。2026年のガイダンスでは、トランプ政権との薬価引き下げ合意の影響を吸収しつつ、
売上高1000億ドル突破を見据えた強気な予測を維持しました。高決算ながら、タルク訴訟に関連する法的リスクへの警戒から、株価はマイナス 0.09% の小幅な下落にとどまりました。次に、チャールズ・シュワブの第4四半期の売上高は、前年比 19% 増の63億ドルと過去最高を記録し、調整後の1株当たり利益は 1.39 ドルと市場予想の 1.32 ドルを上回りました。リック・ワースター社長兼 CEO は、TD アメリトレードとのシステム統合完了を受け、コア純新規資産が四半期で1639億ドル、通年で5194億ドルという驚異的な流入を記録したことを高く評価しました。新規口座開設数も5四半期連続で100万件を超え、総顧客アカウント数は4650万件に達しています。マイク・ベルデスキ CFO は、2025年に実施した118億ドル規模の資本還元策を振り返りつつ、キャッシュソーティング問題の収束と純利息マージンの回復を背景に、さらなる株主還元と成長投資の両立を目指す姿勢を強調しました。これを受け、株価は日中の取引で 0.79% 上昇しました。次に、製造防衛セクターについて見ていきます。防衛システムを開発するテレダインテクノロジーズの第4四半期の売上高は、前年比 7.3% 増の 16.1 億ドル、調整後の1株当たり利益は 6.3 ドルと、市場予想の 5.84 ドルを大幅に上回る過去最高益を記録しました。ロバート・メフラビアン会長は、2025年を史上最高の受注、売上、利益率を達成した歴史的な年と総括しました。特に、無人機や監視システム向けの赤外線センサーを扱うエアロスペース&ディフェンスエレクトロニクス部門が前年比 40.4% 増の2億7590万ドルという驚異的な成長を遂げ、業績を強力に牽引しました。同社は独自の戦略による M&A を継続しており、直近でもセンサー事業拡大のため ED サイエンティフィック社を傘下に収め、環境インストルメント分野での競争力を高めています。2026年の通期調整後 EPS についても、市場予想を大きく上回る 23.45 ドルから 23.85 ドルの範囲とする強気なガイダンスを提示したことが、機関投資家の強い支持を集め、株価は日中の取引で 9.81% 上昇しました。また、エネルギーサービス大手のハリバートンの第4四半期の売上高は57億ドル、調整後1株当たり利益は 0.69 ドルと、市場予想の 0.55 ドルを 25% 以上も上回るサプライズとなりました。通期の売上高も222億ドルに達し、調整後営業利益率は 14% と堅調な着地を見せています。北米市場の停滞を中東やアフリカなど国際市場での成長が補う構造が鮮明になっています。しかし、株価を真に押し上げたのは、ベネズエラでの政変とマドゥロ大統領拘束のニュースです。米国による軍事作戦を経て、世界最大の原油埋蔵量を誇るベネズエラへの再参入と、壊滅的なエネルギーインフラ再建に伴う巨大なビジネスチャンスへの期待が高まっています。ハリバートンはすでに同国でのタレントネットワーク構築に向けた求人募集を開始しており、地政学的な大変動を正気に変える最有力として、株価は日中の取引で 4.05% 上昇しました。最後に、不動産セクターから。プロロジスの第4四半期の1株当たり利益は 1.49 ドルと、市場予想の 0.7 ドルを2倍以上も上回る驚異的なサプライズとなりました。賃料のネット実行改定率は 44% と高く、稼働率も 95% を維持しています。特に注目を集めたのがデータセンター事業で、確保済みの電力キャパシティは 5.7 ギガワットまで拡大しました。ダン・レター CEO は、物流、デジタルインフラ、エネルギーを融合させたグローバルプラットフォームとしての優位性を強調しました。2026年の運営キャッシュフローのガイダンスについても強気な見通しを示しましたが、株価は日中の取引で 0.25% と小幅な上昇にとどまっています。では、その他、市場で注目された企業の株価の動向について見ていきます。まず、一昨日に決算発表を行った企業のその後の株価の動きを見てみます。
ネットフリックスは一昨日の決算で売上高と利益が市場予想を上回ったものの、第一四半期のガイダンスや有料会員数の伸び、将来的なコンテンツ制作費増大への懸念、さらには買収交渉に関連する不透明感から、昨日の取引では 2.18% 下落しました。また、ユナイテッド航空は、一昨日の発表内容において1月4日の週に過去最高の売上を記録するなど、ビジネス需要の強さを示したことが引き続き好感され、昨日の株価は 2.2% の上昇となりました。3M は、通期の利益見通しが期待に届かなかった影響が尾を引いており、昨日は 0.15% の小幅な下落。一方で、住宅建設の DR ホートンは、一昨日の高決算を背景に昨日も 3.21% 上昇し、US バンコープも 2% の上昇と、好調な動きを維持しました。次に、昨日の株価動向ですが、昨日の市場は、前日のパニック売りから一転して自立反発を狙ったリスクオンの様相を呈し、ほぼすべてのセクターがプラス圏で推移しました。多くのエリアが鮮やかな緑色に染まっており、市場が力強く息を吹き返したことが見て取れます。特に、グリーンランド問題の沈静化を受けて、トランププットへの信頼が回復し、前日に大きく売られたハイテク株や景気敏感株に強い買い戻しが入りました。ヒートマップでひときわ目を引くのは、11.72% もの急騰を見せたインテルや、7.71% 上昇の AMD、さらには 6.61% の上昇を記録したマイクロンテクノロジーといった、プラス 3% を大きく超える半導体銘柄です。またこれらのハイテク株に加え、資本財セクターでは納期大手のディアが 4% を超える伸びを見せ、ヘルスケアでも主要銘柄であるイーライリリーやアムジェン、バーテックスファーマシューティカルズが 3% を超える力強い上昇を記録して市場を牽引しました。セクター別で首位となったのはエネルギーで、トランプ大統領がダボス会議でグリーンランド問題の外交的解決を示唆し、地政学リスクが後退したことが追い風となりました。一方で、最も上昇が鈍くセクター別で最下位付近となったのが生活必需品です。これは、ウォーレン・バフェット氏が率いるバークシャー・ハサウェイによるクラフト・ハインズの株式売却観測が重しとなり、同セクター全体の足を引っ張る形となりました。個別では、テクノロジーセクターの中でもオラクルがマイナス 3.36% と大きな下げを見せており、銘柄選別のシビアさが鮮明になっています。構造的なトレンドとしては、素材やエネルギー、資本財といった実体経済を支えるオールドエコノミーが市場をリードする一方、昨年まで勢いのあったハイテクや通信サービスがバリュエーションへの警戒から苦戦するという二極化の流れが依然として続いています。次に、主要銘柄の個別の株価動向について見ていきます。まず上昇した銘柄ですが、テスラがプラス 2.91%、NVIDIA はジェイゼン・ファン CEO がダボス会議で AI インフラ構築には数兆ドルの投資が必要であると強調したこともあり、プラス 2.95% 上昇しました。アルファベットはプラス 1.98%、メタプラットフォームズはプラス 1.46% 上昇しました。アップルはプラス 0.39%、アマゾンはプラス 0.13% の上昇となりました。一方で下落した銘柄は、オラクルがマイナス 3.36%、マイクロソフトがマイナス 2.29% の下落となりました。また、ブロードコムはマイナス 1.14% の下落。パランティアもマイナス 1.9% の下落となっています。市場全体で見れば、これまで市場を牽引してきたマグニフィセントセブンの高バリュエーションに対する警戒感から、相対的に割安感のある中古型株への資金移動が進んでおり、PER 分析によれば、巨大テック株と中古型株のバリエーションの乖離が縮小し始めており、これがラッセル2000などの指数の強さを支える背景となっています。次に、個別の材料で株価が大きく動いたその他の銘柄を見ていきます。テクノロジー及び半導体分野では、AMD がプラス 7.65% と急騰しました。同社のサーバー向け CPU が2026年末まで予約で事実上完売状態にあるとのレポートや、元アクセンチュア CFO が AMD の取締役に就任したことが好感されました。またマイクロンテクノロジーは
バークレーズが目標株価を$450に引き上げたことや、AI 用メモリーの需給逼迫を背景にプラス 6.54% 上昇しました。また、サンディスクはプラス 10.63%、ウェスタンデジタルはプラス 8.49%、アームホールディングスはプラス 6.3% と大幅に上昇。サンディスクについては、製品が NVIDIA の最新 AI プラットフォームであるベラルービンに採用されるとの期待が背景となって株価上昇しました。また、インテルは明日発表される決算への期待により、プラス 11.72% と急騰し、2022年以来の高値をつけました。バイオテクノロジー及びヘルスケア分野では、モデルナがメルクと共同開発中のがんワクチンの長期データが良好であったことを受けて、15.84% と株価暴騰しました。共同開発相手のメルクにとっても、このワクチンが死亡率を 49% 低下させたという臨床的意義を示したことで、主力薬のキートルーダの独占的地位を強固にするとの期待が高まっています。またイーライリリーは、FDA が卵巣がん治療薬を画期的治療薬に指定したことで、パイプラインの厚みが再評価され、プラス 3.67% 上昇しました。その他、自動車関連分野が買われ、ルーシットがプラス 17.88% と株価暴騰。またアドバンスオートパーツもプラス 10.19% と株価大きく上昇。また、ステランティスはプラス 5.93%、ジェネラルモーターズはプラス 4%、フォードモーターもプラス 3.58% と昨日は自動車関連が買われました。その他、ラグジュアリーセクターでは、トランプ政権による関税脅威の撤回を受け、LVM アッシュモエヘネシー・ルイ・ヴィトンがプラス 4.25% と株価上昇。中国市場での需要回復の兆しも追い風となっています。一方で、大きな下落を見せた銘柄として、昨日は宇宙関連銘柄が軒並み売られました。テレサットがマイナス 20.98% と暴落したほか、サイダススペースがマイナス 8.7%、アストスペースモバイルがマイナス 7.92%、モーメンタスがマイナス 7.91%、インチュイティブマシーンズがマイナス 7.5% と各社大きく売られました。その他、クラフトハインズはバークシャーハサウェイによる株式売却の可能性が報じられ、マイナス 5.72% と株価下落しました。それでは、セクター別のパフォーマンスを見ていきます。昨日の S&P500 の11セクターは、エネルギーがプラス 2.31% と最も高い上昇率を記録し、地政学リスクの後退を素直に好感しました。次いで資本財がプラス 1.79%、一般消費財がプラス 1.76%、ヘルスケアがプラス 1.56% と続き、景気敏感なセクターが軒並み買われました。一方で、生活必需品がプラス 0.44%、公益事業がプラス 0.55% と、ディフェンシブセクターは市場平均を下回る上昇にとどまりました。年初来で見ると、素材が 13.28% 増と独走状態にあります。資源価格の上昇とインフラ需要の爆発的な増加が、セクター全体の収益期待を押し上げています。資本財も 8.79% 増、エネルギーも 8% 増と続いており、実体経済に即したオールドエコノミーセクターが市場を牽引しているのが今年の大きな特徴です。これに対し、昨年まで市場を主導していたテクノロジーはマイナス 1.08%、通信サービスはマイナス 0.95% と、年初からマイナス圏での推移を余儀なくされています。では、今週の残りに発表が予定されている決算ですが、本日木曜日には、大手製造業や半導体関連が集中しています。航空機エンジンの製造保守を行う GE エアロスペース、世界最大の消費財メーカーの P&G。そして、インテルや KLA、医療機器大手のアボットラボラトリーズやインジュイティブサージカルの決算報告が予定されています。また、金融サービス業からは、キャピタルワンフィナンシャルが決算発表を予定しています。では、市場の FRB の利下げ観測について見ていきます。現在、
市場が織り込んでいる1月27日から28日の次回 FOMC での政策金利の見通しは、据え置きが 95% と大勢を占めており、利下げ予想はわずか 5% にとどまっています。3月会合においても据え置きが 82.2% と優勢ですが、17.1% の割合で利下げを予想する声が出始めていますが、市場の利下げ織り込みのメインシナリオは、6月会合で、ここで1回の利下げを予想する割合が 45.9% となり、現状維持の 38.2% を上回ってやや優勢となっています。では、今週の残りに発表される予定の主な経済指標について見ていきます。木曜日には、景気と物価の動向を左右する最重要指標が集中しています。第3四半期の国内総生産は、前回の 3.8% から 4.3% へと成長の加速が予想されています。物価動向に関しては、第3四半期の GDP 物価指数が前回の 2.1% から 3.7% への上昇が見込まれ、コア個人消費支出価格についても前回の 2.6% から 2.9% へと強含みの予想となっています。続いて、11月の個人消費支出関連では、コア PCE 物価指数が前月比で前回 0.2%、前年比で前回 2.8%、PCE 価格指数全体では前月比 0.3%、前年比 2.8% となっており、個人支出は前月比 0.3% という実績でした。雇用面では、前回の申請件数が19万8000件であった失業保険申請件数、および前回188万4000件であった継続申請件数が発表されます。また金曜日には、1月の景況感を示す指標が続きます。サービス業 PMI は前回 52.5、製造業 PMI は前回 52.1、そしてミシガン大学消費者信頼感指数の確定値が前回 70.1 から上昇するかどうかが注目されます。次に、簡単に米国株式市場以外のマーケットの動きについて見ていきます。欧州市場では、ストックス600指数は横ばいで取引を終えました。トランプ大統領の関税保留発言を受けて、前日に直撃を受けていた LVM アッシュなどのラグジュアリーセクターは急速な買い戻しが進みましたが、批准延期となった通商協定の行方など、依然として残る不透明感が指数全体を抑制しました。アジア市場では、中国の上海総合指数が 0.08% の小幅高、ハイテク株中心のスター50指数は 3.5% の急騰となり、アリババが原子力発電大手と提携して AI 向け電力を確保したといった個別のポジティブ材料も交換されました。また日本の日経平均株価は 0.41% 下落し、1週間半ぶりの安値をつけました。高市首相による衆議院の解散総選挙の表明を受け、マーケットでは消費税減税や防衛費拡大といった財政悪化への懸念が強まり、日本の長期金利が一時過去最高水準まで上昇したことが嫌気されました。それでは、まとめに入りたいと思います。昨日の米国市場は、トランプ大統領の関税保留という劇的な方針転換により、大きな反発劇が繰り広げられました。投資家の間では、トランプ氏が過激な政策を打ち出しても、市場が混乱すれば最終的には妥協するというタコ戦略が再び機能したとの安堵が広がっています。しかし、グリーンランドをアイスランドと言い間違えるなどの場面に見られる予測不可能性や、欧州議会による通商協定の凍結など、政治リスクは決して消滅したわけではなく、今後に向けた FRB の利下げシナリオが、堅調すぎる経済成長によってどう変化していくのか、あるいは高金利が住宅市場の在庫不足や債務問題をどこまで深刻化させるのか等の注視すべき点が存在します。市場平均を上回るアルファを求める投資家にとっては、マクロの関税騒動に一喜一憂せず、AI インフラの支配力や企業のバランスシートの質といった個別企業の競争力を見極めることが、これまで以上に必要となるでしょう。以上、昨日、1月21日の米国株式市場の動きと今後の見通しについてお伝えしました。最後までご視聴いただきありがとうございました。気に入っていただけましたら、チャンネル登録といいねボタンのクリックをお願いします。